ました。それでは審査員から一言いただきましょう。こんにちは。先ほど滑った伊藤さんっていう方は東京クラブ、そして片山先生に現れたっていうことなんですけども、実は私は片山先生の弟子なんです。ですから同じ友というか同じ仲間だと思います。それでは片野さんと矢野さん、なかなかよく滑ってると思います。それで初めて10年ですか？10年なんです。何年もう10年くらいで、ですからアイスダンスになっていると思うので、もうちょっとできたらこう 近くにもうちょっと近づいて滑っていただけたらもっと雰囲気が出るかなと思います。どうもご苦労様でした。以上。